今回はマニュアルについてのお話をしたいと思います。一般的にですね、写真を撮るときにオート撮影というのが主流ですけども、マニュアルで撮影をする意味ということについてお話をしたいと思います。今回は意図的にですね、少し極端な条件を作ってみました。白と黒のですね、ツートンの中にですね、観葉植物を置いてですね、撮影をしているという状況です。この状況の中で、まず見ていただきたいところなんですが、露出ですね。通常の露出、露出計で測った場合のですね、この露出がこちらに出ています。 EV の13という露出です。 EV の 13.7 の露出、シャッタースピード125分の1ということになっています。シャッタースピードが125分の1なので、絞りがですね、8と11の間になります。ちょっとこちらです。絞りの部分を見ていただきたいと思います。少し露出を調整してお見せしたいと思います。こちらにですね、ここに見えますかね、この線が見えます。これが8と11の間にありますから、8と11の間ということになります。絞りを8にした場合には、シャッタースピードがおおよそですね、180分の1秒のシャッタースピードになるということになります。実際にこの撮られた撮影の状況なんですが、絞り優先で撮影をしてますが、絞り8にした時にですね、200分の1秒というふうな数値になっています。先ほど説明したように絞り8ですとおよそですね、180分の1秒ということですから、まあ、ほぼこの数値、分割速攻で露出を補正しない状態でもですね、この露出計と同じ数値が出ています。まあ、こうなりますと、まあ、あえてですね、マニュアルを使う必要はないんではないかということも考えられるわけですが、別の構図で捉えた作品を見ていただきたいと思います。こちらがですね、黒の領域を少し多くして撮った場合です。この場合はですね、絞り8で、125分の1秒になります。先ほどよりも 0.5 絞り少しオーバーめに表示されます。これはですね、真ん中の部分、この黒の領域が少し増えてるからですね。それでは別の構図で撮ったものも見ていただきたいと思います。こちらですね、このようにして今度は白を多めに画面の中に構成しました。そうしますと今度はですね、シャッタースピードが400分の1秒ということになります。一絞り適正露出が、まあ、およそ200分の1秒ですから、それに対してですね、一絞りアンダーな露出になっています。露出の補正の部分を見てください。露出は決して補正をしているわけではないんですね。分割速攻のまま露出補正をしていません。ですが、中央部分に白いものが多くなると、このように露出がアンダー目になっているということですね。まあ、このようにですね、状況に応じて露出が変わってしまう。オートの場合にはですね、中央の部分を中心に撮っています。これは分割走行であってもですね、中央部重点平均走行であってもですね、やはりすべて露出の、カメラの露出というのはですね、中央部分を中心なんですけども、その周辺をどのぐらいの領域で撮っていくか、まあ、その平均的な露出をどうやって出していくかということで、カメラがオートで作動してるんですけども、このようにですね、極端な状態を作りましたけれども、状況がですね、同じ状況であるにもかかわらず、アングルを少し変えてしまうとですね、露出がどんどん変わってしまうということが起こります。まあ、こういった場合にはですね、露出をオートで撮るよりもマニュアルで撮った方がいいということが言えますね。このようにマニュアルで撮影するということはですね、光の変化の多いとき、もしくはその構成の比率によって光の変化が、露出の変化が生じやすいとき、このような時にですね、うまくマニュアルに切り替えていただくといいと思いますね。他にもですね、マニュアルを使うケースがあります。例えば高濃度フィルター ND1000 のようなですね、絞りを10絞り分アンダーにするフィルターがあります。まあ、このようなフィルターを使うと、こちらの写真のようにですね、非常に効果的な表現ができるわけです。長時間露光でですね、鏡面仕上げにできる、まあ、そういうメリットはあるわけですけども、まあ、その代わりですね、オートが効かなくなる場合があります。まあ、そういう場合にはですね、やはりマニュアルでその露出10絞り分の露出の補正をして撮影をする、まあ、そちらの方が正確な露出が出るということですね。カメラに搭載されている露出を測定するためのですね、センサーというのはですね、あまり
低照度のものを測定できるようにできていません。よってオートで撮影ができてもですね、せっかくの露出にならないという場合が出てきます。まあ、こういった場合にはですね、やはりマニュアルを使う方が確実に撮影ができるということですね。まあ他にもですね、よくこういうことを言われるんですけども、暗いから暗く映った、明るいから明るく映ったというふうなことを言われます。これはですね、全く間違った考え方ですね。明るいから明るく映るんではなくて、露出がオーバーだから明るいですということです。また露出がアンダーだから暗いということですね。露出がアンダーであるか露出がオーバーであるかによって明るい暗いというのが決まってしまうわけです。それではですね、サンプルの作品で見ていただきたいと思います。こちら工場夜景なんですが、このような露出オーバーで撮りますと明るく見えますよね。非常に明るく見えるんですが、これは露出がオーバー目に撮られた作品です。そして例えばこのように見えたら非常に暗く見えます。これは夜撮ったから暗いというふうによく言われることがあるんですが、夜撮ったからではなくて露出がアンダーということですね。適正露出で撮りますとこのように映るわけです。写真というのはですね、露出の量、光の量をどれだけ入れるかということによって明るさが決まってきます。これは ISO 感度がなぜあるかということですね。 ISO 感度というのはその一定の割合で光が入った時に適正露出になるというふうな感度を指しているわけです。それよりも多く光が当たれば白っぽく映りますし、それよりも少なく光が当たっている場合には暗く映るということです。決してですね、暗いから暗く映る、明るいから明るく映るということではないということを覚えておいていただきたいと思います。今回説明した動画をですね、ぜひ実践していただきたいと思います。頭の中で理解したというものはですね、理解にはなりません。やはりですね、実践をする、実践をしてテストをしてみる、これがとても大切です。実感するということが大切ですので、ぜひテストをしてですね、カメラのですね、マニュアルというものがどういうものかということを理解していただきたいと思います。